温泉好きにはたまらないニュースがやってきました。来たね、気持ち悪い。どういうニュースかというと、大浴場のお湯を年に2回しか交換しない福岡の老舗旅館が、報道は事実と認めて謝罪っていうニュースね。福岡県の老舗旅館が週1回以上は実施する必要がある。これ法律に定められてる。それをね、年に2回しかお湯交換してないっていうことがバレて、まあ謝罪したということがありました。で、これは福岡市、つくしの市の二日市温泉大丸別荘っていうところ。もう絶対嫌な気持ち悪い。どんな匂いがするお湯なんだよと。で、報道によるとね、大丸別荘では湯の一部を循環ろ過させ連日使用した上、消毒用の塩素の注入も怠っていた。保健所の検査では一時基準値の最大3700倍のレジオネラ属菌が検出されていると。旅館が虚偽報告していたため、福岡県は罰則の適用も検討して、もうこれさ、刑務所もうこれも、汚ねえなあ、ほんと。どういうことだよ、謝ってすまねえよ、これ。